皆さんこんばんは、ボガジマジでございます。今日は急遽カメラを回しております。現在今日なんですけども、こちらですね、2014年8月29日19時6分を回りました。で、何かというと、これ見えますか？視聴回数22、33、37、1161、228、10、219、492、まだ一緒いくと、16、25、4、30、62、17、37、46、118、754、146。まあこうですね、こうやってね、ほとんどがこういう一桁、二桁単位なんですけども、なぜかこの1161アクセスあるということなんですけども、これ何の数字かという、何の動画の数字かというと、こちらですね。2014年8月6日にアップした、動画なんです。ということは、じゃあわからないですよね。これはヒントになれないですけども。要するに23日前の動画なんですけども、何の動画かというと、思い当たる節はありますか、皆さん。こちらですね。ぐー、いきまーす。はい、こちらです。2014年8月シダの日の動画なんですね。で、ちょっと再生させます。音出ませんけどね。ちょっと再生させましょうかね。はいはい。これですね。で、多分ね、この辺で興味を引いたということはないと思うんですよ。でも、この辺は、でも、アクセス数ってあれですよね。多分、最初から最後まで再生されないと1カウントされないんですよね。まあ、私よくわからないんですけども。で、ということは、最後まで見るためには、こういうところも見なければいけない。要するに、その、興味をずっと引き続けな、興味を引き続けなければいけないわけですよね。で、まあ、ほとんどの方は、この辺でも脱落してると思うんですけども、まあ、なんですかね、この辺まで、まあ、ようやく興味が出てきたなーっていうのはもうこういうジオくんのね、カットかなと思うんですけども。でもね、本当に、私ね、本当、YouTube 何年やってるんだ？まだ2年ぐらいかな。まあ、正確に言うともっと関係ない動画をアップしてた頃があったんで、まあ、新しくしてから2年ぐらい経つんですけども、動画は全く、動画というか、その、アクセス数って全く気にしたことがなくて、というのも、まあ、私は YouTuber を目指していたわけではないんで、目指す気もないし、で、YouTube でお金を稼ごうと思ったこともないんで、まあ、本当にただ趣味のね、植物を育てているということを、動画に撮ってるだけなんで、まあ、本当にアクセス数は気にしたことがないんですよ。ただ、100番台行った時は、行くこともあるんだなっていう感じだったんですけども、ちょっと、1000番台行くと、どれだけアクセス数を気にしたことがないと言っても、1000番台行くと、まあ、かなり結構テンション上がりますね。多分、これより新しい動画はもう本当にアクセス数取ってないんで、こうか。ね、こういう、このね、アクアティカの記録とかあって、もっとアクセス数いってもいいと思ったんですけども、
8月19日、37件なんですよね。で、33件、あ、3、33件か、33件で、にこの間の地球儀のアクアティカの8は22件なんですよね。まあ、ちょっとこの辺がね、もっと上がってくれるとより嬉しいんですけどね。で、今日はこれから、2日前に植え替えすると言っていた、アクアティカのこの鉢の、植え替えをします。まあ、なんとかね、このアクアティカはちょっと、もうちょっと流行らせたいの記録を、日記で流行らせたいんで、まあまあよかったら見てください。というわけで、ちょっと急遽、動画を回させていただきました。はい、じゃあ皆さんこれからもよろしくお願いいたします。失礼します。